こんにちは、こんばんは。バリ島のビジネスマンです。今回はクルーズ10日目の動画です。この日は大きな台風が接近。どんな一日になるんでしょうか。これまでの動画をまだ見ていない方はこちらの再生リストからご覧ください。8月の9日7時18分です。ちょっと海見てみるとですね、結構荒れてます。風も強いです。ビュービュー言ってますね。昨日からね、結構揺れがひどくなってきました。一番揺れてると思います。台風の影響だと思いますね。台風がね、今正確にどこにあるかはね、ちょっと僕インターネットつないでないのでわかんないんですけど、多分九州のね、近くに台風今通ってるみたいです。でこの船も、昨日の夜奄美大島の東側ですね。でそこから今日の朝まで結構進んでるので、九州の上の辺とか、四国くらいまで来てるのかな、ちょっとよくわかんないですけどね、もろに影響を受けてますね。はい、なんとか台風抜けてくれたらいいんですけどね。今日も一日クルーズ旅です。明日の朝に神戸に着く予定ですので、今日も船の中いろんなイベントがあるので、それを楽しんでいきたいと思います。それではこれから朝食会場に行きたいと思います。8時52分です。今日初めて朝食をですね、このメインダイニングルーム3っていうところでね、夜とかねコース料理とか出してくれるところでちょっと朝食食べてきたんですけども、妻がフレンチトーストこれ注文しました。ちょっとね味はそんなにちょっと染みてないかなっていう感じでした。で僕が頼んだのがね、これウラップって言って、こういったね薄い生地でチキンとかほうれん草も入ったんですけどね、そういうのをね巻いた食事でした。これも冷たかったですね。冷たい料理なんですけどね、これもねちょっとねって感じですね。であと結構大きいんですよ。これだけでもお腹いっぱいになるんですけど、それプラスですね、ちょっとブリトーっていうのを頼みました。はい、ブリトーもね同じような料理なんですけど、これはあったかいんですね。お肉はねあんま入ってる感じはしなかったですね。あんまり味がしませんでした。なのでですね、ここのメインダイニングに関しては、朝食に関してはもういいかなってなりました。というのもメニューだけ見てると、どんな食事でどんな量かっていうのが分かんないんですよね。夜とかはねいいんですよ。分かんなくてもだいたい想像つくというか、朝はねカフェ220の方にね行った方が、自分で見て温めてくれたりとかねしますしね、そっちの方がいいかなと個人的には思います。あとねこのいつも夜、会場同じなんですけど、マイタイムダイニングルーム、こいつも夜ここでレストラン食べれたらね、美味しいステーキとかね、テンダーロンステーキとかね食べられるんですけどね、なかなかねこれ予約できないんですよ。アプリケーションでね予約これリザーブできるって書いてるんですけど、これねいくらやってもね全然ねできませんって出てくるんですよ。で結局電話か直接行っちゃった方がいいですね。さっきご飯食べた後にリザーブしたいんだけどって言ったらやっとできました。書いてますね。8時15分と、8時っていうふうにね、もう3日間ね予約してきました。そうじゃないともう毎回もう満杯なんですよ。早いうちにねこういうレストランの予約っていうのをもう予約しといた方がいいですね。昨日も6時半に行って開店直後なんですけど、今空いてないから8時半ぐらいに来てくれって、店9時までなんですけどね、終盤頃だったら空いてるからみたいな感じなんですけど、夕食はね本当にだんだんビュッフェとかね飽きてきますんで、こういった食事だとねメニューも変わってくれますし、まだ選べるので、ここのダイニングだとねなかなか食事飽きないと思います。ただ人気があるので本当に予約しといた方がいいです。はい、以上が今日の朝気づいた点です。2時58分ですね。2時半になったらですね、パスポートを返してくれるというので、ちょっと今取ってきましたね。この C パスカードをね持っていくようにって言われて、代表者がね行けばいいんですけども、僕も妻の分持ってね一緒に行ってきました。そしたらですねパスポート返してくれて、こういった紙もくれましたね。これがイミグレーションのチケットみたいです。はい。でここにグループ6って書いてあるので、順番に呼ばれるんでしょうね。こちらに昨日もらった紙の中にねグループ2から7まであって、順番に呼ばれるんじゃないんでしょうか。
ちょっとねまた明日、どんな感じでね日本のイミグレーション、船の帰国でどういう感じになるかね、またレポートしたいと思います。結構ね飛行機と勝手が違うのでね、なかなかよくわからないことが多いんですけども、少しずつね対処していきたいと思います。3時ぐらいなんですけどね、5階に来ました。結構海荒れてますね。まっすぐ歩くのが大変なぐらい揺れてます。激しく揺れてるわけではないんですけども、結構大きくね揺れるので、傾いてる方に体が行ってしまって、前の人とぶつかりそうになるってことがね何回かありました。結構ね船酔いしてる方も多いんじゃないですかね、こんだけ揺れると。なかなか台風の季節にねクルーズ船に乗る機会ないので、これもいい機会なんだと思うんですけどね、結構うねってますね。3階の、ね、席だと、ね、結構ね水しぶきが窓から見れたので、レストランとかね、3階の部屋の方はかなり今迫力のある映像が窓から見れるんだと思いますね。2階下なんでね、どうしてもね台風シーズンね、日本近海通るコースはねこういったリスクもあるので、心配な方は酔い止めとかね持ってきた方がいいです。酔ってからねドラッグストアとかありませんのでね、はい、ぜひこういうことも想定して酔い止め薬用意しておいてください。はい、今15階に来ました。15階からね外の海を見ている状態なんですけど、風がすごいです。5階で見てた時よりもすごい風が吹いてます。台風のねリポーターがねよく台風の風を浴びながら中継しているみたいな感じ、それぐらいの風が吹いてますね。波もすごいかなり白んでるので、結構台風近くにあるんでしょうね。いつもここにはねサマーベッドが並べて置いてあって、外国人の方皆さん休んでるんですけども、今サマーベッドがね風で飛ばないようにね縛り付けてます。向こうもそうですね。だからね全然外国人の方こちらにはねいないですね。今14階のプール見てるんですけど、14階のプールは風があまり入ってこないので、壁があるので皆さんね気持ちよく泳いでます。ちょうどいいんじゃないですかね。天気はねカンカンに晴れてるわけじゃない。ただプールがですね波のプールみたいになってますね。今ね船が勝手に傾いてくれるので、なんかすごい面白い波のあるプールになって、子供がね結構勝手に流れてね楽しんでますね。面白そうですね。揺れてる時はこういう楽しみ方もあるんですね。で外国人の方もね結構サマーベッド、14階のサマーベッドはねかなり埋まってますね。はい、皆さんゆっくりされています。でこっち子供たちのプールですね。子供たちもね結構遊んでます。みんな元気ですね。僕らはねちょっとねまだ体調がね完全に戻んなくて、ビーチサンダル買ったんですけど1回もねまだプール入れてないです。ちょっと今回は厳しいかもしれませんね。あと残り何日かなんですけども、チャンスがあったらねプール入りたいと思うんですけども、なかなかね体力が戻ってくれません。はい、今プールサイドでねどれだけ水しぶきを飛ばせるか大会やってます。結構ね恰幅のいい男性の方が集まってますね。観客もすごい多いです。かなり盛り上がってますね。2番目の方が入ってきました。みんなノリノリですね。今度は期待できそうなおっさんが来ました。すごいノリノリです。みんなノリノリですね、本当ね。こんな感じで大会は大盛り上がりの大会でした。参加賞にロイヤルカリビアンの帽子ももらえるようですので、水しぶきをたくさん飛ばす自信のある方はぜひ参加してみてください。今夜は妻が船酔いがひどくて食事が食べれなくなったので、一人でレストランに食べに来ました。前菜はガスパッチョ、冷たいトマトと野菜のスープが来ました。トマトの旨味を凝縮したスープでとても美味しかったです。次はリコッタチーズとほうれん草のキッシュ。細かいことはよくわかりませんが美味しいサラダです。
メイン料理はハーブをのせたサーモン、レモンバターソース。こちらも脂の乗ったサーモンでとても美味しかったです。最後はバニラアイスクリーム。コーヒーと一緒に食べて食事は終了。今日も美味しくいただきました。コンサート会場でイベントがあるようなので見に行きました。クルータレントショーというイベントで、クルーズ船のスタッフの中で一芸を持った人がこちらで発表するようです。中国舞踊やインド舞踊、ギター演奏や歌など、それぞれスタッフが得意なものを披露する、とてもアットホームなショーでした。日付が変わる頃に5階中央でカウントダウンイベントがあるので行ってきました。上には風船がたくさん用意されていて、12時になるとこの風船が落ちてくるようです。このイベントはスペクトラム・オブ・ザ・シーズが最終目的地の日本に明日上陸するので、それの歓迎イベントだそうです。僕にとっては一時帰国なんですが、多くの方にとっては日本の観光を楽しみにしているんでしょうね。そろそろカウントダウンが始まります。みんなテンションマックスで落ちてくる風船を割ったり投げたりして、しばらくこの場所から部屋に帰れませんでした。やっと部屋に帰ってきました。今日はとても疲れたのでこれでおやすみなさい。